はい、本日はですね、ノースフェイスのロゴティーどれにする選手権を行いたいなというふうに思います。こちらにですね、2021年のノースフェイスの T シャツを5種類ずらっと並べさせてもらいました。こんなバンダナちゃんがあったり、この黄色のなんかあったり、なんか文字が入ってるのがあったり、まあ、この辺はね、前回も紹介したことあるけど、カモフラがあったりね、白黒があったりという感じでずらーっと並ばせてもらったんですけど、さてどうしますかと。2021年の夏な、ノースフェイスのロゴティーどないすんのと、ピントが合わんくなったのあったったった。すいませんね、ちょっとあの顔がね、切れちゃってるスタイルになってるんですけど、皆さん僕の顔見てへんやろということで、もう切れた状態でお送りするか、この宇多田スタイルスタイルということで、宇多田ヒカルスタイルですねというスタイルでやるかちょっと分かりませんけど、こんな感じでいきたいなと思います。なのでね、以前この2つ奥2つはね、紹介したことあるんですけど、この手前3つをね、今回新しく買ったんで、こちらご紹介するついでに、サイズもねバラバラなんですよ。だからまあ、俺こんなんがいいなとか、あんなんがいいなとか思いながら見てもらったらいいかなと思いますので、もう早速いきますね。本日の流れとしてはですね、過去にご紹介したノースフェイスの T シャツ2つをね、着用して、あ、こんな感じでしたよねなんていう復習をまずさせてもらって、その次に新しく買ったノースフェイスの、ね、T シャツを着て、ほな結局どれしますとか、あ、ちょっとやっぱ生地感ちゃいますねなんてね話して、おしまいにしていきたいなと思いますので、ちょっとこれ腰が疲れるな、ピントがずっと合わへんな、すいませんすいません。ここの画角やったら綺麗に入りましたね。ではまず1つ目からいきたいなと思います。こちらね、ノースフェイスの T シャツ、これが L サイズで購入したんですけど、まず着ていきますね。ではね、こんな感じなんですけど、いかがでしょうか。こちら L サイズなんで、まあ僕の身長と体重的に言うと、ほんまにジャストって感じですよね。これがまあぴったりっていう感じだと思うんですけど、これがまず L サイズですね。まあ毎年出てるモデルなんで、そんな目新しいもんじゃないと思うんですけど、これなんぼやったかな、4600円ぐらいやと思います。ほんで次のね、この、カモフラバージョン、ちょっと迷彩バージョンの6のやつあるじゃないですか。これもね、値段一緒。4600円かなんかやったと思うんですけど、これに次着ていきますね。まあこんな感じで、やっぱ XL なんで、ちょっと大きいですけどね。ちょっとダボっとしてる感じで、しかもこの企画自体がオーバーサイズに作ってるタイプじゃなくて、ジャストのやつをワンサイズ大きく着てるから、なんか変なんですよね。もともとオーバーになってるやつはもうちょっとずれてると思うけど、まあ、こんな感じですわ。で後ろがね、迷彩のやつになってるので、多分これもね、 L サイズで着ればジャストなんやろなと思うんですけど、こんな感じになっております。ということで、この2つが前も紹介したやつになってて、このこっから3つが新しいやつになってるんですけど、サイズこれ何倍やったかな。これがね、 L サイズで購入してて、ほんでこれもね、これ人気やと思うんですよ。今年の人気のやつだと思うんですけど、バンダナっていうやつで、これも L サイズで購入しますね。ほんで唯一この黄色のやつだけ XL で購入してるんですけど、これもね、着ていきましょう。どんどんまずはこのなんかよくわからへんブロック調のやつからね、着ていきますね。 XL サイズです。これも値段一緒、4620円ということで、着ていきます。皆さんいかがでしょうか。これは、あ、でもちょっとオーバーっぽい感じで着れるんか。なんかこれはね、これは XL サイズです。黄色以外にもね、青とか赤とかあったと思います。だけどまあなんかね、他がね、僕購入者さんこれ赤とか買ってるから、もう何がいいんかなと思って黄色にしようかと思って黄色にしたんですけども、いかがですかね。この胸のとこにもノースフェイスってあるんですけど、こう黄色やからあんま目立ちませんね。普段これよく目立つような色であるじゃないですか。しかもまたパンツも黄色やからバッチリ合ってんな、なんでか知らんけど、たまたまやけど、まあこんな感じですわ。ちなみに生地の配合はこれだけ違います。これだけポリ100なんですけど、他のはね、ポリエステルとコットンが混合してるので、生地感としてはもう全く一緒だと思ってもらっていいと思うんですけど、これがまず XL サイズの黄色のロゴのやつですね。ほんで次がこれですね。なんか変わった色やな。映像であんま色出てへんけども、なんていうんですかね、ニュートープみたいな感じの色味ですかね。ちょっとカメラでね、今色味が変になってるんですけど、ニュートープ的な感じになってて、これが唯一ノースフェイスって前にあるんですけど、下にね、カリフォルニアシンス1966って書いてて、珍しいんですよね。あんまり見えへん感じですよね。でまあ後ろ側にはロゴとかもいっぱいあるので、なんかこれはほんまキャンプとかでめっちゃ合いそうですよね。ただこの今の上下の色味、何ですか、渋い黄色と渋い緑、もう陶芸スタイルというか陶芸家のスタイルの色になってますけど、まあこのちょっと色の合わせは微妙やとして、やっぱ L サイズやからね、安定のジャスト感みたいな感じですよね。これにまあキャップなんか被っちゃって、薪をこう割ってね、メスティンで米炊いてね、フーフー言いながらラオを作ってね、ハンモックに揺られながら寝るというスタイルがまあぴったり合いそうですよね、この感じやったらね。ほんで次、最後が一番人気のバンダナ柄ですね。これは結構人気なやつって言ったら多分黒ちゃいますかね。黒色に白のロゴとか、あとはグレーで緑とかもあったんですよ。でそれ買おうと思ったんですけど、もう売り切れとったんですよね。だから僕買えたのこれなんですけど、これをね着ていきます。これも L サイズです。ちょっと待てよ、全然首の締まり方が全く違う。これめっちゃ首詰まってんな。さっきのね、この黄色のやつあるじゃないですか、
首結構開いとったんですよ。ちょっとよれてる感じというか緩い感じだったんですけど、これ結構首詰まってんな。どうですか、僕あんま赤の服とか着ないんですけど、この胸っかわに赤のやつがあってね。で、ビーチクさんがどうなってるかというと、あ、ちょっとやだって感じですね。やだ、見えちゃってるって感じなんですけど、で、まあ、後ろがね、あのバンダナのロゴが入ってるんですけど、あんま首元開いてるの嫌いな人とかはこれいいかもしれないですね。生地とか全部一緒なのに首元がちゃうんですね。今回買ったので言うと、この黄色のやつ結構首に余裕あってて、でこれが中間ぐらい、緑のやつね。ほんでこれが一番首詰まってますね。 T シャツのこのクルーネックの首問題って結構ありますよね。ゆったりしてる方がええねんっていう人もおれば、結構詰まってる方がええねんみたいな。特に細い人はね、詰まってる方がスタイルよく見えるし、ふくよかな方は空いてる方がね、スタイルがよく見えたりすると思うんですけど、まあ、顔がちっちゃく見えたりすると思うので、まあその体型によるとは思うんですけど、いかがでしたでしょうか。ちょっと着替えようか。はい、ということでね、まあはっきり正直に言わせてもらったらね、この2つねほぼほぼ着てなかったんですよ。なんか微妙やなと思って、あんま着心地もそんなめっちゃええ感じじゃないし、なんかまあ色が僕に合ってへんから微妙やなと思って、クローゼットの中にずっと眠ってたんですよね。だから眠ってたし、今回買うのもまあ微妙なんかなと思って、あんま期待してなかったんですけども、個人的には、まあ、今日のたまたまズボンにあったっていうことで、この黄色がね、正直これもクローゼットに眠るやろなと思いながら買ってたんですけど、あ、これ意外と組み合わせ的にこれ合うなっていう意外な感じがねしますしたし、ただちょっと首元に余裕があるのが僕気になるけどね。まあそんな感じだし、あとこの首詰まってる感じね、僕結構好きですよ。これもしかしたら個体差あるんかな。物によってね、同じバンダナやけども、同じ赤でバンダナで、あの L サイズやとしても、物によって首が詰まってる詰まってんって、もしかしたら海外産やからあるかもしれんけど、たまたまこれはね首詰まってて、ほんでまあこのカリフォルニアスタイルはアウトドアの時でいいですよね。まあ、最近僕アウトドアしないんですって言わんようになったけどね、あのアウトドアしだしてるからね、ビジネスキャンパーとして動き出しますので、またこういうこれ着てるんちゃうかなと思うんですけども、まあ、以上5点が今年のねノースフェイスのロゴティーかなと思います。他にもあと何種類かあったかなと思うんですけど、僕がね今手元で買えたっていうのがこの5種類になってますので、まあこの柄いいじゃないのとかね、あ、このサイズ感で僕も着てみようかななんていうのをね見てもらえたんじゃないかなと思います。まああとはねパンツの相性もあるんでね、まあこの辺になってくるとね、もう完全に黒系のパンツになってくるじゃないですか。ちょっとこれパンツがね選ぶなあいう感じもするし、まあ白は何でも合うからね、まあいいんですけど、ただこれ赤が気になるな。赤どうやって合わせようかなと思ったりするんですけど、買ったお前ないかいうことで、まあ、この辺で終わりにしたいなというふうに思います。ということで本日はですね、ノースフェイス2021年の新作の、T シャツを紹介してみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。